はながら音頭お願いいたします。やよいやせよいやがらせあえやがれけたよでまた何がでかいそらやとせあなたいこにはやされましてあよいとと一緒せっさいでました私はいなあよいとせっさいも知らなきゃまこりゃ僕もまた知らないやよいやせよいやがらせあえやがれ知らんところは教えてくれそらやとせ淡いところはしておくれあよいとせっさいぼつぼつ文句にかかるあよいとせっさい怪しい掛け声まこりゃしっかりこと頼みやよいやせよいやがらせあえやがれ頃は大正その12年そらやとせ我が生んだ天才でなあよいとせっさいにと人は言うよあよいとせっそのさい名あたかたまこりゃたんきちとやよいやせよいやがらせあえやがれ実力日本一とはいえどそらやとせ誰も負けないこの腕といなあよいとせっさいがないためなあよいとせっさいけ将棋じゃまこりゃていろくとやよいやせよいやがらせあえやがれ世間の人からもの知られそらやとせあれってなれない名人なあよいとせっやさいんでんじゃないけれどいなあよいとせっさいがくがまこりゃ裏めしやよいやせよいやがらせあえやがれほろりよとしたところなんだそらやとせ男なんだに血がまたにじむあよいとせっ涙さい隠して三吉がいなあよいと出せっさい世きできめなまこりゃピン色やよいやせよいやがらせあんあえあがれもろたもろたよ何もろた私にはさてよいけれど歌も知らなんなきゃ文句もまた知らぬ知らぬところはなくりゃ教えておくれいやせよいやがらせあんあえあがれあうかあわぬかつとめましょうらやとせひかけの声しっかりと頼む
こりゃうんこにゃまんがかかるいやおいやせよやらせあんあえあんあれあれてなったる名人におらやとせ金はならない宿がかいにあよいとさっさい妻をば何は見残しあよいとさっさいきましたこりゃお今日へおいやせよやらせあんあえあんあれさかった先生と関根が言えばやとせ関根さんよおめでとういなあよとさっさいあにたがき何わからいなあよとさっさいゆりかのこりゃがいいねんかおいやせよやらせあんあえあんあれ火花を散らし嵐を呼んでそうやとせ西と東の生涯なあよとさっさいに立ってとにはいなあよとさっさいどうしのなこりゃみなまんまたかよいやおいやせよやらせあんあえあがれしの男の見せどころやとせ先生大変だでとあよとさっさいからの急行電話あよいとさっさい急になこりゃやでおいやせよやらせあんあえあんあれわしの声が小春の耳にそらやとせるように耳のそばへなあよいとさっさい口をやってくれとあよいとさっさい俺やでなこりゃいやおいやせよやらせあんあえあんあれ聞こえているのかこれこあるそらやとせ聞こえているなら返事をしろよあよいとさっさいそちらに帰るまでなあよいとさっさいあかんでなこりゃ俺こはるいやおいやせよやらせあんあえあんあれ声を限りに三吉がそらやとせ今のうちは君を握りしめなあよいとさっさい泣きすぐる込み上げるあよいとさっさいあってなこりゃ20年いやおいやせよやらせあんあえあんあれ言いたいだけの無理を言いそらやとせしたい方がい無茶をしたいなあよいと
さっさいつかさつなくりゃくしてくれたいやおいやせおややらせあんあえあれ私まだまだ取りたいけれどそうやとせあよやおせもままにもならずあよとさっさい長いのは聞きよいけれどあよとさっさい長いはなくりゃお客さんがにゃわるいやおいやせおやらせあんあえあれ今までご辛抱くだされましたそらやとせお先生と交代しましょうあよ踊り子様がよありがとういなあよそれは皆様がくりゃ